ご視聴いただきありがとうございます。ライセンスサービスです。仮免試験出題範囲の練習問題で、本免試験を受験される方にとっても大切な項目ですので、受験対策にご活用ください。それでは始めます。問題1、横断歩道に近づいたとき、横断する人がいるかいないか明らかでなかったので、そのままの速度で通過した。横断歩道に近づいたとき、横断する人がいるかいないか明らかでなかったので、そのままの速度で通過した。答えは誤りです。横断歩道は歩行者が安全に道路を横断するために設けられた場所です。そのため横断する人がいるかいないか明らかでないときは、横断歩道の手前で停止できるように速度を落として進まなければなりません。横断する人がいるかいないか明らかでないときとは、建物などにより横断歩道の入り口付近の様子がよく見えないときや、横断歩道の入り口付近に歩行者がいるが横断するのかどうか判断がつかないときなどの場合です。このような時に急に歩行者が横断を始めた場合でも、安全に停止できるように速度を落として進むようにします。ただし横断する人がいないことが明らかな時は、そのまま進むことができます。なお、歩行者が横断している時や横断しようとしている時は、横断歩道の手前で一時停止して歩行者に道を譲らなければなりません。このように横断歩道に近づく時の歩行者を保護する規定は、自転車横断帯に近づく時の自転車に対しても同じことです。問題2、交差点において対面する信号が赤色の点滅である場合は、徐行して通行しなければならない。交差点において対面する信号が赤色の点滅である場合は、徐行して通行しなければならない。答えは誤りです。対面する信号が赤色の灯火の点滅は、車や路面電車は停止位置で一時停止し、安全確認をして進むことができます。一時停止しないで徐行で進んではいけません。なお、黄色の灯火の点滅は、歩行者や車や路面電車は他の交通に注意して進むことができます。この場合も徐行の義務はなく、他の交通に注意して進むことができますので、お間違えのないようにしましょう。問題3、歩行者や自転車のそばを通るときは、歩行者や自転車との間に安全な間隔を空ければ徐行しなくてもよい。歩行者や自転車のそばを通るときは、歩行者や自転車との間に安全な間隔を空ければ徐行しなくてもよい。答えは正しいです。法令では、歩行者のそばを通るときは、歩行者との間に安全な間隔を空けなければならない。また、道路が狭かったり、障害物があるときなど、安全な間隔を空けることができないときは徐行しなければならない、と定められています。自転車のそばを通るときも同じです。つまり、徐行が必要なときは、安全な間隔を空けることができないときであって、安全な間隔を空けることができるときは、徐行の必要はありません。ただし、交通状況によっては徐行までの必要がなくても、アクセルを緩めたり、ブレーキを構えるなど、歩行者などが安全に通行できるように思いやりのある運転をしましょう。なお、子供が一人で歩いている場合や、体の不自由な人などが通行しているときは、安全な間隔を空けることができる場合であっても、一時停止か徐行をしてこれらの人が安全に通行できるようにしなければなりません。これは、これらの人が交通の危険に気づいたり、自らが危険を回避することが困難な場合があるので、運転者に定められた法令です。問題4、同一方向に2つの車両通行帯がある道路では、速度の速い車が右側、遅い車が左側の車両通行帯を通行しなければならない。同一方向に2つの車両通行帯がある道路では、速度の速い車が右側、遅い車が左側の車両通行帯を通行しなければならない。答えは誤りです。車は同一の方向に2つの車両通行帯があるときは、左側の車両通行帯を通行しなければなりません。右側の車両通行帯は追い越しなどのために開けておきます。間違えやすいのは、同一の方向に2つの車両通行帯があるときと3つ以上の車両通行帯があるときは、その通行方法が違う点です。3つ以上の車両通行帯があるときは、自動車は最も右側の車両通行帯は追い越しなどのために開けておき、それ以外の車両通行帯を通行します。そしてこの場合、速度の遅い車が一番左側の車両通行帯を、速度が速くなるにつれて順次右側寄りの車両通行帯を通行します。
このように速度が遅い車と速い車で通行する車両通行帯が違うのは、車両通行帯が3つ以上ある場合なので、間違わないようにしましょう。問題5、空想距離と制動距離を合わせて停止距離という。空想距離と制動距離を合わせて停止距離という。答えは正しいです。運転者が危険を感じてから車が完全に停止するまでの間に走る距離を停止距離と言います。この停止距離は、運転者が危険を感じてからブレーキをかけ、ブレーキが実際に効き始めるまでの間に車が走る空想距離と、ブレーキが効き始めてから停止するまでの間に車が走る制動距離を合わせた距離を言います。なお、運転者が疲れているときは、疲れていないときに比べて危険に気づいて判断するまでに時間が長くかかるので、空想距離が長くなります。また、雨に濡れた道路を走る場合はタイヤと路面の摩擦力が小さくなり、重い荷物を積んでいるときは動き続けようとする力が大きいので、制動距離が長くなります。問題6、環状交差点を除き、交差点を右折または左折するときの合図をする場所は、その交差点から30メートル手前である。環状交差点を除き、交差点を右折または左折するときの合図をする場所は、その交差点から30メートル手前である。答えは正しいです。環状交差点を除き、交差点を右折または左折するときの合図をする場所は、その交差点から30メートル手前です。また、展開するときの合図をする場所も、展開をしようとする場所から30メートル手前です。他の交通に右左折や展開を知らせる合図は、30メートルの距離で知らせます。なお、同じ方向に進みながら進路を変えるときの合図は、進路を変えようとするときの約3秒前です。そして、徐行や停止や後退をするときの合図は、徐行や停止や後退をしようとするときにします。問題7、最大積載量 2500kg の貨物自動車は、普通免許を受けると運転することができる。最大積載量 2500kg の貨物自動車は、普通免許を受けると運転することができる。答えは誤りです。最大積載量が 2000kg 以上の自動車は普通免許では運転することができません。最大積載量が 2500kg の貨物自動車を運転するためには準中型免許、中型免許、または大型免許が必要です。普通免許で運転することができる車は、乗車定員10人以下、最大積載量 2000kg 未満、車両総重量 3500kg 未満の条件に全て当てはまる自動車です。なお、車両総重量とは、車の重さ、乗車定員の重さ、最大積載量の合計で、最大積載量とは自動車ごとに決められた積み荷の最大の重さです。問題8、他の車に追い越されるとき、追い越しをするための十分な余地がない場合は、できるだけ左に寄り、進路を譲らなければならない。他の車に追い越されるとき、追い越しをするための十分な余地がない場合は、できるだけ左に寄り、進路を譲らなければならない。答えは正しいです。車は他の車に追い越されるときは、道幅の狭い道路などで追い越しに十分な余地がない場合、できるだけ左に寄って進路を譲らなければなりません。また、追い越しが終わるまで速度を上げてはいけません。つまり、他の車に追い越されるときは、進路を譲る義務と加速の禁止が定められています。速度を落とす義務までは定められていませんのでご注意ください。問題9、踏切内ではエンストを防止するため、発進した時の低速ギアのまま一気に通過するのが良い。踏切内ではエンストを防止するため、発進した時の低速ギアのまま一気に通過するのが良い。答えは正しいです。踏切内ではギアの変速操作の際にエンストの恐れがあるため、変速しないで発進した時の低速ギアのまま一気に通過します。一気に通過とは、速度を出して速く進むことではなく、踏切内で停止したり、ギアの切り替えによりエンストして立ち往生しないように一定の速度を保って通過することです。また、歩行者や対向車に注意しながら落輪しないようにやや中央寄りを通行します。問題10、道路に面した場所に出入りするため歩道や路側帯を横切る場合は、その直前で一時停止するとともに、歩行者の通行を妨げないようにしなければならない。
道路に面した場所に出入りするため歩道や路側帯を横切る場合は、その直前で一時停止するとともに、歩行者の通行を妨げないようにしなければならない。答えは正しいです。車は道路に面した場所に出入りするため、歩道や路側帯を横切るときには、その直前で一時停止するとともに、歩行者の通行を妨げないようにしなければなりません。なおこの場合、歩行者がいない場合でも、歩道や路側帯の直前で一時停止しなければなりません。問題11。警察官が手信号で腕を垂直に上げたとき、その警察官の身体の正面に並行する交通は、信号機の黄色の灯火と同じ意味である。警察官が手信号で腕を垂直に上げたとき、その警察官の身体の正面に並行する交通は、信号機の黄色の灯火と同じ意味である。答えは正しいです。警察官などが腕を垂直に上げているときは、警察官などの身体の正面に並行する交通は黄色の信号と同じ意味です。警察官などの身体の正面に並行する交通とは、警察官などの体の側面の方向に進む交通を表しています。そして、警察官などが腕を垂直に上げている時の身体の正面に対面する交通は、赤色の信号と同じ意味です。ちなみに、警察官などの身体の正面に対面する交通は、警察官などが腕を垂直に上げていても、横に水平に上げていても赤色の信号と同じです。問題12。安全地帯のない停留所に路面電車が止まっていて、乗り降りする人がいるとき、路面電車との間に 1.5 メートル以上の間隔があれば徐行して進むことができる。安全地帯のない停留所に路面電車が止まっていて、乗り降りする人がいるとき、路面電車との間に 1.5 メートル以上の間隔があれば徐行して進むことができる。答えは誤りです。安全地帯のない停留所に路面電車が止まっていて、路面電車との間に 1.5 メートル以上の間隔が取れるときでも、乗り降りする人がいるときは進むことはできません。乗り降りする人や道路を横断する人がいなくなるまで、路面電車の後方で停止して待たなければなりません。乗客の乗り降りのため、停留所に止まっている路面電車に追いついたときは、原則として乗り降りする人や道路を横断する人がいなくなるまで、路面電車の後方で停止して待たなければなりません。これは、路面電車に乗降する乗客の安全と便宜を図るために設けられた法令です。ただし、安全地帯のない停留所に乗り降りする人がいないときで、路面電車との間に 1.5 メートル以上の間隔が取れるときや、停留所に乗降する人のために設けられた安全地帯がある場合は、徐行して進むことができます。問題13。道路の左側部分の幅が通行するのに十分でないところでは、右側部分にはみ出して通行することができる。道路の左側部分の幅が通行するのに十分でないところでは、右側部分にはみ出して通行することができる。答えは正しいです。車は道路の中央から左の部分や中央線があるときはその中央線から左の部分を通行しなければならないが、道路の左側部分に車の通行に十分な幅がないときは道路の右側部分にはみ出して通行することができます。また、道路が一方通行になっているときや道路工事をしているとき、他の車を追い越そうとするときなども右側部分にはみ出して通行することができます。ただし、一方通行以外は対向車の通行に注意が必要なため、そのはみ出し方ができるだけ少なくなるようにしなければなりません。問題14。盲導犬を連れた人が歩いているそばを通るときは、一時停止か徐行をしなければならない。盲導犬を連れた人が歩いているそばを通るときは、一時停止か徐行をしなければならない。答えは正しいです。歩行者のそばを通行するときは、歩行者との間に安全な間隔を空けるか、安全な間隔を空けることができないときは徐行しなければならないと定められているので、必ずしも徐行や一時停止の必要はありません。しかしこの歩行者が、盲導犬を連れていたり、白か黄色の杖を持って歩いていたり、身体障害者用の車椅子で通行している人など、体の不自由な人や、子供が一人で歩いている場合は、自ら事故を避けるような安全な行動が取れないかもしれません。そのため一時停止か徐行をして、これらの人が安全に通行できるように特に注意して通行しなければなりません。問題15。
進路変更、転回、交代などをしようとするときは、いきなり合図をするよりも、あらかじめバックミラーなどで安全を確かめてから合図をするべきである。進路変更、転回、交代などをしようとするときは、いきなり合図をするよりも、あらかじめバックミラーなどで安全を確かめてから合図をするべきである。答えは、正しいです。交通の方法に関する教則には、安全の確認と合図について、進路変更、転回、交代などをしようとするときは、あらかじめバックミラーなどで安全を確かめてから合図をしなければならないと記されています。もし、周囲などへの安全確認をせず、合図をしようとすると、他の交通に危険を与えたり迷惑をかけることがあり、事故を誘発させることもあります。そのため、進路変更など、運転行動を変えようとするときは、あらかじめバックミラーなどで周囲の交通状況などの安全を確かめてから適切な時期に合図をし、もう一度安全を確かめてから行うようにすることが大切です。License Service YouTube。問題16。左側の幅が6メートル未満の見通しの良い道路で追い越すときは、はみ出し追い越し禁止場所を除いて右側にはみ出すことができるが、そのはみ出し方はできるだけ少なくしなければならない。左側の幅が6メートル未満の見通しの良い道路で追い越すときは、はみ出し追い越し禁止場所を除いて右側にはみ出すことができるが、そのはみ出し方はできるだけ少なくしなければならない。答えは、正しいです。車は道路を通行する場合の大原則として左側を通行しなければならないが、交通の方法、車の大きさ、道路の状況によっては道路の中央から右側にはみ出して通行できる場合があります。その一つが、道路の左側の幅が6メートル未満の見通しの良い道路で他の車を追い越そうとするときです。ただし、反対方向からの交通を妨げる恐れのあるときや、はみ出し追い越しが禁止されている場合は、右側にはみ出して追い越しをしてはいけません。そしてそのはみ出し方は、一方通行の道路では対向車の通行がないのではみ出し方に制限はありませんが、その他の右側にはみ出して通行できる場合では、道路の右側は対向車が通行するところなので、そのはみ出し方ができるだけ少なくなるようにしなければなりません。問題17。対面する信号が黄色の灯火の点滅をしている場合は、歩行者や車や路面電車は他の交通に注意し、徐行して通行しなければならない。対面する信号が黄色の灯火の点滅をしている場合は、歩行者や車や路面電車は他の交通に注意し、徐行して通行しなければならない。答えは、誤りです。この問題は、黄色の灯火が点滅する信号の意味を問われています。黄色の灯火が点滅している信号の意味は、歩行者や車や路面電車は他の交通に注意して進むことができます。しかし、徐行の義務までは定められていません。問題文では、徐行して通行しなければならないという文言で、徐行の義務が問われているので間違いになります。これは、運転者が交通状況に応じて行った判断や操作が適切かどうかを問われている問題ではなく、法令としての信号の意味が問われています。そして、黄色の灯火の点滅信号と間違いやすい信号として赤色の灯火の点滅信号があります。これは、車や路面電車は停止位置で一時停止し、安全を確認した後に進むことができます。これも徐行ではありませんのでご注意ください。また、黄色の灯火の信号は、車や路面電車は停止位置から先へ進んではいけません。これは、注意して進むことができる、ではありませんのでご注意ください。しかし、黄色の灯火に変わった時に停止位置に近づいていて、安全に停止することができない場合は、そのまま進むことができます。問題18。標識や表示で指定されていない一般道路での普通貨物自動車の最高速度は時速 60km である。標識や表示で指定されていない一般道路での普通貨物自動車の最高速度は時速 60km である。答えは、正しいです。標識や表示によって最高速度が指定されていない道路の最高速度は、高速自動車国道の本線車道や加速車線、減速車線を除いて、自動車は時速 60km、原動機付き自転車は時速 30km と定められています。したがって、普通貨物自動車に限らず、自動車の最高速度は時速 60km です。これを法定速度と言います。
ただし、原動機付き自転車などで他の車を牽引するときや、故障車をクレーンやロープなどで牽引するときや、緊急自動車の最高速度は別の定めになっています。問題19。運転者が危険を感じてからブレーキを踏み、ブレーキが実際に効き始めるまでの間に走る距離を空走距離という。運転者が危険を感じてからブレーキを踏み、ブレーキが実際に効き始めるまでの間に走る距離を空走距離という。答えは正しいです。運転者が危険を感じてから車が完全に停止するまでの間に必要な距離を停止距離と言います。この停止距離は空走距離と制動距離に分けられています。そして空走距離とは、運転者が危険を感じてからブレーキをかけ、ブレーキが実際に効き始めるまでの間に車が走る距離です。危険を感じてからブレーキをかけ、ブレーキが効き始めるまでの間には1秒くらいかかると言われ、これを反応時間と言います。制動距離とは、ブレーキが効き始めてから停止するまでの間に車が走る距離です。問題20。前方の横断歩道や自転車横断帯に明らかに歩行者などがいなかったので、30メートル手前で前の自動車を追い越した。前方の横断歩道や自転車横断帯に明らかに歩行者などがいなかったので、30メートル手前で前の自動車を追い越した。答えは誤りです。横断歩道や自転車横断帯とその手前から30メートル以内の場所は、自動車や原動機付き自転車を追い越すことが禁止されています。これは追い越し禁止場所の中でも、車両通行帯のあるトンネルや優先道路を通行している時の交差点と、その手前から30メートル以内の場所のような追い越しが禁止されていない例外の場所がある場合と違い、横断歩道や自転車横断帯とその手前から30メートル以内の場所は例外なく追い越しが禁止されています。横断歩道などに横断しようとしている人などがいるかいないかの交通状況は、その歩行者などが安全に横断できるように、停止したり速度を落とすための判断基準としての規定であって、追い越しができるかできないかの判断基準としての規定ではないことに間違えないようにしましょう。問題21。オートマチック車を下り坂で駐車させておくときは、チェンジレバーを P の位置ではなく R の位置に入れておくのが良い。オートマチック車を下り坂で駐車させておくときは、チェンジレバーを P の位置ではなく R の位置に入れておくのが良い。答えは誤りです。オートマチック車を駐車して車から離れるときは、車が暴走したりしないようにブレーキペダルを踏んだままハンドブレーキを確実にかけ、チェンジレバーをパーキングの位置に入れます。オートマチック車は駐車の場所が平地や下り坂や上り坂に関係なく、チェンジレバーはパーキングの位置に入れます。MT 車の場合の平地や下り坂はギアをバックに入れて、上り坂ではローに入れておくことと間違わないようにしましょう。問題22。運転者が疲れていても停止距離が長くなるようなことはない。運転者が疲れていても停止距離が長くなるようなことはない。答えは誤りです。運転者が疲れているときは、疲れていないときに比べて危険に気づいたり、危険に気づいてブレーキをかける判断や操作に時間が長くかかるので、空走距離が長くなります。空走距離は停止距離の一部なので、当然停止距離も長くなります。問題23。安全地帯のある停留所で止まっている路面電車に追いついたとき、乗り降りする人がいなかったので、徐行しないで通過した。安全地帯のある停留所で止まっている路面電車に追いついたとき、乗り降りする人がいなかったので、徐行しないで通過した。答えは誤りです。安全地帯のある停留所で止まっている路面電車に追いついたときは、乗り降りする人がいてもいなくても、徐行して通過しなければなりません。路面電車に乗ろうとして慌てて道路を横断しようとする歩行者や、路面電車から降りて道路を横断しようとする歩行者がいるかもしれません。なお、路面電車が止まっていない安全地帯のそばを通るときと間違わないようにしましょう。路面電車が止まっていない安全地帯のそばを通るときは、歩行者がいるときは徐行しなければなりませんが、歩行者がいないときは徐行する必要はありません。問題24。オートマチック車のクリープ現象とは、チェンジレバーを P や N 以外に入れると、ブレーキペダルを緩めただけで、アクセルペダルを踏まなくても自動車が動き出す現象である。
オートマチック車のクリープ現象とは、チェンジレバーを P や N 以外に入れると、ブレーキペダルを緩めただけで、アクセルペダルを踏まなくても自動車が動き出す現象である。答えは正しいです。一部のオートマチック車を除き、エンジンがかかっている時にチェンジレバーをパーキングかニュートラル以外にすると、ブレーキを緩めただけで車は自然に動き出します。これをクリープ現象と言います。交差点などで停止した時、他のことに気を取られたり、ぼんやりしてブレーキを緩めてしまうと、車が動き出して追突事故を起こしてしまう恐れがあります。また、エンジン始動直後はエンジンの回転数が高くなることから、クリープ現象で急発進させてしまうこともありますので、停止中はブレーキペダルをしっかり踏んでおきましょう。問題25。右折するときと停止するときの手による合図の方法は全く同じである。右折するときと停止するときの手による合図の方法は全く同じである。答えは誤りです。手による合図の方法は、右折するときは右腕を車の右側の外に出して水平に伸ばすか、左腕を車の左側の外に出して肘を垂直に上に曲げます。しかし、停止するときは腕を車の外に出して斜め下に伸ばしますので、その方法は違います。また、右折するときの合図の時期はその場所から30メートル手前でしますが、停止するときの合図の時期は停止をしようとするときにします。なお、停止するときと徐行するときの合図の方法と合図をする時期は同じです。問題26。道路標識などにより路線バスなどの優先通行が指定されている通行帯を走行中、後方から通園バスが近づいてきたが、路線バスではないのでその通行帯をそのまま走行した。道路標識などにより路線バスなどの優先通行が指定されている通行帯を走行中、後方から通園バスが近づいてきたが、路線バスではないのでその通行帯をそのまま走行した。答えは誤りです。普通自動車で路線バス等優先通行帯を通行中、通学通園バスが接近してきた時もその通行帯から出なければなりません。路線バス等優先通行帯は、路線バスなど以外の自動車もその通行帯を通行することができますが、右左折をする場合などや工事などでやむを得ない場合以外は、路線バス等優先通行帯を通行している時に路線バスなどが近づいてきた時は、速やかにそこから出なければなりません。この場合の路線バスなどとは、通学通園バスも含んでいます。問題27。白地に青の左向きの矢印の表示板があるときは、前方の信号が赤色や黄色であっても左折できるが、信号に従って横断している歩行者や自転車の通行を妨げてはならない。白地に青の左向きの矢印の表示板があるときは、前方の信号が赤色や黄色であっても左折できるが、信号に従って横断している歩行者や自転車の通行を妨げてはならない。答えは正しいです。白地に青色の左向きの矢印の表示板を左折化の表示板と言います。この表示板が設置されている交差点では、前方の信号が黄色や赤色であっても、周りの交通に注意しながら左折することができます。ただし、信号に従って横断している歩行者や自転車の通行を妨げないようにしなければなりません。交通の円滑化を図り渋滞を防ぐために設置されていますが、現在は交通事故の原因となることなどから渋滞が発生しやすい交差点を除き撤去されることが多いようです。問題28。横断歩道のない交差点のすぐ近くを歩行者が横断していたが、軽音機を鳴らしたところ、横断をやめたのでそのまま通過した。横断歩道のない交差点のすぐ近くを歩行者が横断していたが、軽音機を鳴らしたところ、横断をやめたのでそのまま通過した。答えは誤りです。交差点やそのすぐ近くは、歩行者の横断が多く事故が起きやすい場所なので、その場所を歩行者が横断しているときは、たとえ横断歩道がなくても車は歩行者の通行を妨げてはならないことが定められています。横断歩道のない交差点やそのすぐ近くを歩行者が横断しているときは、必ずしも一時停止の必要はありませんが、軽音機を鳴らさなくてもいいように、速度を落としたり徐行したり、場合によっては一時停止して歩行者の通行を妨げないようにします。なお、横断歩道のある場合に歩行者が横断している場合や横断しようとしている場合は、一時停止して歩行者に道を譲らなければなりませんので、間違わないようにしましょう。
問題29。右左折するときの内輪差は車体の長さが長くなるほど大きくなる。右左折するときの内輪差は車体の長さが長くなるほど大きくなる。答えは正しいです。内輪差とは、車が右や左に曲がるとき、後輪が前輪より内側を通ります。この前輪と後輪の通行位置の差を内輪差と言います。そしてこの内輪差は、一般に車の長さが長くなるほど大きくなります。車が右左折するときは、この内輪差で歩行者や自転車などを巻き込まないように注意しましょう。問題30。道路の曲がり角付近や勾配の急な下り坂、上り坂の頂上付近では、他の自動車や原動機付き自転車を追い越してはならない。道路の曲がり角付近や勾配の急な下り坂、上り坂の頂上付近では、他の自動車や原動機付き自転車を追い越してはならない。答えは正しいです。道路の曲がり角付近や勾配の急な下り坂、上り坂の頂上付近は追い越し禁止場所です。これらの場所では自動車や原動機付き自転車を追い越してはいけません。その他の追い越し禁止場所は追い越し禁止の標識のある場所。トンネルは車両通行帯がある場合は除かれています。交差点とその手前から30メートル以内の場所。この場所は優先道路を通行している場合は除かれています。踏切とその手前から30メートル以内の場所。横断歩道や自転車横断帯とその手前から30メートル以内の場所があります。License Service YouTube。問題31。駐車している自動車を道路の左端から発進させるときは合図をしなくてもよい。駐車している自動車を道路の左端から発進させるときは合図をしなくてもよい。答えは誤りです。車を道路の左端から発進させるときも発進の合図をしなければなりません。周囲の交通に発進の意思を伝えることは他の交通に迷惑をかけたり危険を与えないためにも必要です。道路の左端から発進する場合は進路変更を伴うため、進路変更をするときの合図と同様に発進の合図をします。ただし進路変更を伴わない発進は合図の必要はありません。例えば信号に従って停止した後に発進するときや、踏切で一時停止した後に発進するようなときです。なお、自転車以外の軽車両は合図の義務がありません。問題32。標識には本標識と補助標識があり、本標識には規制標識、指示標識、警戒標識、案内標識の4種類がある。標識には本標識と補助標識があり、本標識には規制標識、指示標識、警戒標識、案内標識の4種類がある。答えは正しいです。標識には特定の交通方法を禁止したり、特定の交通方法ができることを示す本標識と、その本標識が示す規制などの意味を補足する補助標識があります。そして本標識には特定の交通方法の禁止などを示す規制標識、特定の交通方法ができることなどを示す指示標識、道路上の危険や注意すべき状況などを示して注意を促す警戒標識、通行する場所の名称や方面、距離などを示す案内標識の4種類があります。なお、ペイントなどにより路面に示された線や文字などの表示には、特定の交通方法などを禁止する規制表示と、特定の交通方法ができることを示す指示表示の2種類があります。問題33。オートマチック車はエンジンを始動する前にブレーキペダルを確実に踏んで、アクセルペダルの位置を目で確認するのが良い。オートマチック車はエンジンを始動する前にブレーキペダルを確実に踏んで、アクセルペダルの位置を目で確認するのが良い。答えは正しいです。オートマチック車のエンジンをかけるときは、ブレーキペダルとアクセルペダルの踏み間違いによる暴走事故などを防ぐため、ブレーキペダルを踏んでその位置を確認し、アクセルペダルの位置を目で見て確認しておきます。運転中にブレーキペダルやアクセルペダルの位置を確認できないため、踏み間違えないように最初にその位置を確かめておきます。そして、駐車ブレーキがかかっており、チェンジレバーがパーキングの位置にあることを確認した上でブレーキペダルを踏み、エンジンを始動します。問題34。
上り坂では発進が難しいので、下りの車が上りの車に道を譲るようにすると良いが、近くに退避所があるときは、上りの車でもその退避所に入って道を譲るようにする。上り坂では発進が難しいので、下りの車が上りの車に道を譲るようにすると良いが、近くに退避所があるときは、上りの車でもその退避所に入って道を譲るようにする。答えは正しいです。坂道でどちらか一方の車が停止などをして行き違いをするような狭い場所では、上り坂での発進は難しいので、下りの車が上りの車に道を譲るようにします。しかし、上りの車でも近くに退避所があるときは、その退避所に入って対向車に道を譲ります。また、片側が崖になっている道路では、上り下りに関係なく、崖側を通る車が安全な場所に停止して道を譲ります。問題35。友達と2人で酒を飲み、あまり酔っていない友達に帰りの運転を依頼した場合、依頼した者は運転していないので、行政処分の対象とはなるが刑事処分の対象とはならない。友達と2人で酒を飲み、あまり酔っていない友達に帰りの運転を依頼した場合、依頼した者は運転していないので、行政処分の対象とはなるが刑事処分の対象とはならない。答えは誤りです。友達と2人で酒を飲み、その友達に帰りの運転を依頼したのであるから、友達が酒を飲んでいることを知りながら送ってもらうことを依頼してその車に同乗したことになるので、この場合、たとえ運転していなくても、また運転免許を取得していなくても行政処分と刑事処分の対象になります。その他、飲酒運転の当事者でなくても、飲酒していることを知りながら車を貸したり、これから運転する恐れのある人に酒を勧めた場合も、飲酒運転と同じように行政処分と刑事処分の対象になります。問題36。環状交差点を除き、交通整理の行われていない道幅の同じような道路の交差点に車で入ろうとするとき、右方から路面電車が近づいてきても、自分の車が左方なので先に進むことができる。環状交差点を除き、交通整理の行われていない道幅の同じような道路の交差点に車で入ろうとするとき、右方から路面電車が近づいてきても、自分の車が左方なので先に進むことができる。答えは誤りです。交通整理の行われていない道幅の同じような道路の交差点に車で入ろうとするときに、交差道路を通行する路面電車が近づいてきたときは、右方左方に関係なく、路面電車の進行を妨げてはいけません。車は、交通整理の行われていない道幅が同じような道路の交差点では、交差道路を通行する路面電車の進行を妨げてはいけないことが定められています。またこの場合、交差道路を通行する車に対しては、左方から近づいてくる車の通行を妨げてはいけません。交差道路を通行する車と路面電車の優先関係の違いを間違わないようにしましょう。問題37。自転車横断帯に近づいた時の運転の考え方は、基本的に横断歩道に近づいた時と同じと考えてよい。自転車横断帯に近づいた時の運転の考え方は、基本的に横断歩道に近づいた時と同じと考えてよい。答えは正しいです。自転車横断帯や横断歩道は、自転車や歩行者の交通弱者が道路を安全に横断するために設けられた場所です。そのため車が自転車横断帯や横断歩道に近づくときは、これらの付近の交通の状態や歩行者などがいるかいないかに注意を向けたり、自分の車と歩行者などとの位置関係を予測したり判断して、歩行者などの横断を妨げないように保護する考え方は同じです。問題38。道路の左端に停車していて発進するときは、同一方向に進行しながら進路を右方に変えるときと同じ要領で合図をする。道路の左端に停車していて発進するときは、同一方向に進行しながら進路を右方に変えるときと同じ要領で合図をする。答えは正しいです。道路の左端に駐停車している車が発進するときに行う合図は、発進するためには右側への進路変更を伴うので、右側へ進路を変更するときと同じ要領で合図をします。
ちなみに他の合図を行う時期は交差点を右折や左折したり、道路がに出るための右折や左折をする場合、転回をする場合はその右折や左折や転回をしようとする場所から30メートル手前です。そして同じ方向に進みながら進路を左方や右方に変えようとするときは進路を変えようとするときの約3秒前です。また徐行したり停止したり後退をするときはその行為をしようとするときです。問題39。車両通行帯のあるトンネルでも自動車や原動機付き自転車を追い越すことはできない。車両通行帯のあるトンネルでも自動車や原動機付き自転車を追い越すことはできない。答えは誤りです。トンネルは内壁が運転者に心理的な圧迫を与えたり、視認性の悪さから運転操作を誤る恐れがあることから、自動車や原動機付き自転車の追い越しを禁止する場所として定められています。ただし、車両通行帯のあるトンネルは、そのような危険が起きる恐れが少ないことから追い越しが禁止されていません。問題40。進路の前方に障害物があるときは、その手前で停止や徐行などをして、対向車に道を譲るのが良い。進路の前方に障害物があるときは、その手前で停止や徐行などをして、対向車に道を譲るのが良い。答えは正しいです。進路の前方に駐車車両や道路工事などの障害物があったり、歩行者や自転車が通行しているときは、対向車の速度や距離から行き違う場所を予測して、安全に行き違うことができない場合は、一時停止か減速をして対向車に道を譲りましょう。このような場合、対向車が道を譲ってくれるだろうとか、歩行者や自転車が避けてくれるだろうとか、自分の都合の良い判断をしたり、対向車より先に障害物の横を通過しようとして加速しようとすると、衝突事故などの恐れがあり大変危険です。問題41。普通自動車を運転しているとき、交通量が多く混雑していたので、やむを得ない場合であると思い、バス専用通行帯を通行した。普通自動車を運転しているとき、交通量が多く混雑していたので、やむを得ない場合であると思い、バス専用通行帯を通行した。答えは誤りです。バス専用通行帯は公共性の強い路線バスなどの円滑な通行のために設けられた場所なので、交通の混雑を理由として路線バスなどと小型特殊自動車、原動機付き自転車、軽車両を除く他の車は通行することはできません。しかし、この専用通行帯を通行できない自動車であっても、右左折するため道路の右端や中央、左端による場合などや、工事などでやむを得ない場合、緊急自動車に進路を譲る場合は専用通行帯を通行することができます。なお、小型特殊自動車、原動機付き自転車、軽車両が車両通行帯のある道路を通行するときは、一番左側の通行帯を通行しなければならないことが定められているので、右折や道路工事などでやむを得ない場合を除き、バス専用通行帯が設けられていてもいなくても、その通行帯を通行しなければなりません。問題42。徐行とは、車がすぐに停止できる速度で進むことであるが、車の種類や積載の状態によってすぐに停止できる速度は違うので、一概に時速何キロメートルとは決められていない。徐行とは、車がすぐに停止できる速度で進むことであるが、車の種類や積載の状態によってすぐに停止できる速度は違うので、一概に時速何キロメートルとは決められていない。答えは正しいです。徐行とは、車がすぐに停止できるような速度で進むこととして法令で定義されています。すぐに停止できるような速度で進むことの意味を理解しやすいように、一般にブレーキを操作してから停止するまでの距離がおおむね1メートル以内となるような速度で、おおむね時速 10km 以下の速度で進むこととされています。しかし、同じ速度で走行した場合でも、車の種類や制動能力、積み荷の状況、道路の状態などによりブレーキを操作してから停止するまでの距離は同じではありません。また、道路の広い場合や狭い場合、見通しの関係などによって同じ徐行でも求められる速度は違ってきます。そのようなことから法令では、徐行速度を一概に時速何キロとは決められていません。徐行の目的は、直前の危険状態に対処して、すぐに停止して事故を防止することなので、あくまでも徐行とは、速度そのものを言うのではなく、すぐに停止できる速度で進むことを言います。問題43。
進路変更をしようとしたところ、後方に車が接近していたので、進路変更をやめて進路を譲った。進路変更をしようとしたところ、後方に車が接近していたので、進路変更をやめて進路を譲った。答えは正しいです。この問題は法令としての内容だけを問われているのではなく、運転者の判断や行動の良し悪しを問う問題です。この場合、後方の車が接近していたので、危険を与えたり迷惑をかけないように進路変更をやめて進路を譲る行為は、安全を優先した行為として適切な運転と言えます。なお、関連する法令としては、車は進路を変更すると、後ろから来る車が急ブレーキや急ハンドルで避けなければならないような場合には、進路を変更してはいけないと定められていますので、法令に従った運転と言えます。問題44。警察官などが腕を横に水平に上げているときは、その警察官などの身体の正面に並行する交通は、青色の信号と同じ意味である。警察官などが腕を横に水平に上げているときは、その警察官などの身体の正面に並行する交通は、青色の信号と同じ意味である。答えは正しいです。警察官などが腕を横に水平に上げているときは、その警察官などの身体の正面に並行する交通は、青色の信号と同じ意味です。この場合、警察官などの身体の正面に並行する交通とは、警察官などの体の横の方向に進む交通を表しています。また警察官などに向かう交通の別の方向を表す言葉として、警察官などのお腹や背中の方向に進む交通を、身体の正面に対面する交通とか、身体の正面に並行する交通に交差する交通という言い方もあります。実際の試験問題ではこのような難しい言葉を使わず、矢印のイラストで分かりやすい問題が出題されていることがありますが、参考として覚えておきましょう。なお警察官などとは、警察官と交通関係に従事する警察職員である交通巡視員のことを言います。問題45。仮運転免許は、第1種運転免許または第2種運転免許を受けようとする者が、練習などのために大型自動車、中型自動車、準中型自動車または普通自動車を運転しようとする場合の免許を言う。仮運転免許は、第1種運転免許または第2種運転免許を受けようとする者が、練習などのために大型自動車、中型自動車、準中型自動車または普通自動車を運転しようとする場合の免許を言う。答えは正しいです。仮運転免許は、第1種運転免許または第2種運転免許を受けようとする人が、運転の練習や試験を受けるため大型自動車、中型自動車、準中型自動車または普通自動車を運転する場合に必要な免許で、その運転をしようとする自動車の種類に応じた仮運転免許が必要です。そして仮運転免許の種類は、大型仮免許、中型仮免許、準中型仮免許及び普通仮免許の4種類あります。問題46。前の車が標識などにより指定された車両通行帯を通行するために、進路変更の合図をした場合は、急ブレーキや急ハンドルで避けなければならない時以外は、その進路変更を妨げてはならない。前の車が標識などにより指定された車両通行帯を通行するために、進路変更の合図をした場合は、急ブレーキや急ハンドルで避けなければならない時以外は、その進路変更を妨げてはならない。答えは正しいです。前の車が右左折するためや、標識や表示により指定された車両通行帯を通行するためなどで、進路を変えようとして合図をしたときは、その車の進路の変更を妨げてはいけません。しかしこのような場合でも、急ブレーキや急ハンドルで避けなければならない場合は、そのまま進むことができます。問題47。オートマチック車で発進のためチェンジレバーを操作するときは、アクセルペダルから足を離してさえいれば、ハンドブレーキを引いたりブレーキペダルを踏んでおく必要はない。オートマチック車で発進のためチェンジレバーを操作するときは、アクセルペダルから足を離してさえいれば、ハンドブレーキを引いたりブレーキペダルを踏んでおく必要はない。答えは誤りです。オートマチック車にはペダルの踏み間違いや急発進による事故を防止するため、ブレーキペダルを踏んでいないとチェンジレバーをパーキングの位置から動かせない構造になっています。
またオートマチック車で発進のためチェンジレバーを操作するときはアクセルペダルから足を離していてもブレーキペダルをしっかり踏んでチェンジレバーを操作しないと急発進したり突然後退することがあるので危険です。そのためオートマチック車で発進のためチェンジレバーをパーキングからドライブやリバースに操作するときはブレーキペダルをしっかり踏んでおき、操作不良による暴走事故を防ぐためにハンドブレーキも引いておく必要があります。問題48。初心者マークを表示している普通自動車が交差点や踏切などで停止や徐行しているときはその前に割り込んだり横切ったりしてはならないが、それ以外の車なら構わない。初心者マークを表示している普通自動車が交差点や踏切などで停止や徐行しているときはその前に割り込んだり横切ったりしてはならないが、それ以外の車なら構わない。答えは誤りです。初心運転者などを事故から守るため初心者マークなどをつけた自動車に一般運転者が側方に幅寄せをしたり前方に無理に割り込んではいけないのは当然ですが、初心者マークなどをつけていないそれ以外の車に対しても交差点や踏切などで停止や徐行しているときにその前に割り込んだり横切ってはいけません。またその他の場合でも他の車の前方に急に割り込んだり幅寄せをしてはいけません。問題49。ブレーキペダルを数回に分けて踏むとブレーキ灯が点滅して後続車への合図になり追突事故防止などに役立つ。ブレーキペダルを数回に分けて踏むとブレーキ灯が点滅して後続車への合図になり追突事故防止などに役立つ。答えは正しいです。交通の方法に関する教則に基本的なブレーキのかけ方としてブレーキは数回に分けてかけます。この方法は道路が滑りやすい時には特に効果的です。また数回に分けてかければブレーキ灯が点滅し後続車への合図となって追突事故の防止に役立つと明記されています。これは単にブレーキ灯を点灯させるよりもブレーキを数回に分けて踏むことによりブレーキ灯を点滅させると後続車に減速や停止を認識させやすく同時に制動操作の意思が働くので追突事故防止に役立ちます。その他のブレーキのかけ方として最初はできるだけ軽くかけます。それから必要な強さまで徐々にかけていきますと明記されています。最初から強くかけると追突事故の原因となったり同乗者の負傷につながることもあるので最初は軽くかけて徐々に強くかけていきます。合わせて覚えておきましょう。問題50。二日酔いでめまいがしているときは近距離であっても車を運転してはならない。二日酔いでめまいがしているときは近距離であっても車を運転してはならない。答えは正しいです。お酒を飲んだときは正常な運転ができなくなり重大な事故を起こしてしまう恐れがあります。そのためたとえ少しでもお酒を飲んだときは車を運転してはいけません。問題文のような二日酔いでめまいがしている状態などはもちろん二日酔いなどの自覚症状がない場合でも昨夜のお酒を飲んだ量によってはアルコールが分解されず一定量が体内に残っている場合に運転すると酒気帯び運転や酒酔い運転として検挙されることになります。運転するときは前の晩のお酒を飲み方に注意が必要です。最後までご視聴いただきありがとうございました。2023年仮免本面直前50問はこれで終了です。本面仮免のおすすめ動画は概要欄にありますのでご視聴いただければ嬉しいです。学科試験の勉強などでわからないことなどございましたらコメントでご質問してくださいね。